ゲッターズ飯田の万人御礼億万族。どうも占い師のゲッターズ飯田です。アシスタントの億万でございます。もう5月だって、はい、もう5月ですよ。俺飯田さんなんかこの前見て、何あの占いのノート変えるってなんか、ああそうそう、もうさすがにボロボロになったから。そうですよね、今ね書き換えてんの。俺なんかあれ見てなんか変えないでほしいなと思いつつ、なんかこのなんかちょっと味があるのがいいなと思って。限界ないのだから、もう今手書きでもう。うわすっごい、これ手書きなんすね。やっぱ今2049年までの一覧を計算して書いてあります2049年、まあ、次更新の2049年。やばいっすね。大変よこれ手書き。今私の目の前にありますけども、こう線を引いて全部数字をブワーって書いてあります。普通のノートに何しろ数字だけ書いてあるんで、これ見ても全然何が何だか分かんない感じの。これ見たら方程式が分かるから面白い。すごいよこれ。え？でもこれなんかあれですか、変える時期だったんですか。いや完成するの来年なんだけど、はい、まだかかるんだけどここから、うんうん、いやもうさすがにさ、あの、ね、このもうボロボロノートかもう、ね、そう文字が見えなくなってきて破れちゃってさ、さすがにもう修正したんだけど、これもうここほら下切れちゃったから、セロテープで今だから縁止めてるから、そうボロボロになっちゃったから、この数字がもうないのよ。だから分かんないから、うん、ここなくても俺計算できるから自分で分かるんだけど、あの要はノートの一番端っこのところ、うん、そう指で触るところが全部もうボロボロになっちゃってピリになってこれとかね、もうこれはもうさすがにこれはもう初代は限界が来たぞと、うん、これがこれは何年でしたっけ。これが23年ですか23年同じやっぱキャンパスノートはやっぱ無理です。無理です。キャンパスノートってそもそも23年持つために作られてねえから。そう持たない。なので同じやつだってほら全然違うし、全然違う、同じものがこんな風になってんだよ、うん、目の前に今あるもまっさらない、ね、もうまっすぐ綺麗な、当然ちゃんと同じようにピンクを選んだの。もうピンクかどうか分かんないもんね、うん、同じ色のノートが、同じノートがもともとピンクだったんですか。どう見てもピンクでしょ。どう見ても茶色ですよ。ああまあでもそっか、この背拍子のところはピンクだから、うっすらピンク、うっすらピンクあるでしょ。いやもうちょっとだって怖くて触れないもんこれ。そう、まあ今第2号今作って、今飯田さんがずっとあのここうっすらピンクでしょっていうのがところがもう全部セロテープが貼ってあるから何が何だか見えなくてでもまあちょっと書き換えて、はいはい、で昔書いてるけど もう使わないやつが、うん、本当ラッキーフードパンナコッタって書いてあるからさ、時代をさ感じる、まあ、パンナコッタあったけどまあ多分流行のスイーツなんだ多分当時ね。ティラミスとか、あティラミスナタデココとかあるある感じる。あやっぱそうですね、その歴史とともに時代とともにやっぱアップデートしていかないと。でもやっぱ当時書いてるから、はい、俺もうなんでこれ書いてんだろうってやつも削ってる、時代に合わせて書き換えなきゃいけないところが、はいはい、そのままのやつがやっぱあるから、まあ頭が入ってんだけどほぼ一回ちょっと書き直して、うん、次の世代に残せるものをちょっと、うわーすごい、一回これを完璧になったら、そしたら次の五星さん仕様の内の12タイプの例えば金のイルカ座の、うん、完全版じゃないけどもうちょっと使いやすいやつを作れるんじゃないかなと思って、だからこの7万何千年占ってきたパターンのやつをもうちょっと7万5千人ぐらい占ってきた中のちょっといろんな占いあるけど削ってもう一回ちょっと再編集してもう一回出そうかなと思って、うん、当時だってだから27年とか大学生からこのノート完成するまでですよ、5、6年、うん、日本中にある占いって書いた雑誌ほぼ全部書いてある。いやすごいな、ほぼ全部読んでるからね。はいはいはい、はい、お羊に対するキーワードがある、ね、お羊座は何々何々っていう要は正義感があってみたいな書いて、あお羊座正義感あるんだみたいな、うんうんうん、なると正義感があるかお羊座からリンクしてくると、社長に向いてるみたいになる、うんうんうん、そうするとそうか他の占いで言うとこのタイプ社長に向いてますってなるとそこには正義感って書いてないの。だけど社長になってるタイプの人に正義感ありますねって当たってくるの。あ要はキーワードは連動しててどっかの占いってどことつながってるからそれを言葉めちゃくちゃ探すの。うわめちゃくちゃ大変でした、ね、だ逆算引き算逆算できる、逆からもできるから、うん、このタイプすごく真面目でお金が貯まるタイプですって書いてあると、うん、んってことはここに書いてある文言のどっか拾えるなってブワッて拾いくの。うわすごい、それをずっと調整するの。それずっとやってたんですね。ずっとやってた。
意外と二面性があるの魚座みたいな書いてあると、二面性があると内外が違うから、じゃあ外では意外とひんやりくるけど家族の前だとが強いですねみたいな言い始めると、なんでわかるんですかってリアクション見ながら、この言い方か、じゃあもうちょっと他の言い方しようみたいな調整をずっと何万回もやってる。その魚座とその番号とかでこう組み合わせてやっていくわけですね。そうそう、これとこのタイプすごく似てるなとかっていうのをすり合わせいろいろしながらそこで言葉を作っていくの。うん、それをずっとやってるの。だからスペアなかったですもんね今まで。スペアない。さあよかったでしょこれ、もうなくす前にもう早く書き写して。今なくなん何も書いてないから、まあ、まあ真っ白だから。ねえ、でもそれだけ俺不安だったんで。まあでも俺でも決定、まあ、あの決定版にほぼも書いてありますけど、はい、まあ、ちょっとまたリニューアルをしようかなと思います。はい、お願いします。はい、します。それでは占いサイトゲッターズイダの裏で届いた相談へと行きたいと思います。はい、東京都は30代前半女性ビーナスさん。ビバンじゃなくてビーナス、すごいですねビーナス。仕事で海外を行ったり来たりしていた時期がありました。コロナが始まったタイミングで日本に帰国し、現在は日本で正社員として勤めています。また海外で仕事をしたいという気持ちがコップから溢れそうで、日々悶々と過ごしています。私に海外で仕事できる星はありますか、教えていただけると嬉しいです。言ってたんだもんね、じゃあ行けばイエスでした。うん、星はある、まあ、海外で一気でやりたいことは、はい、でも、この方占いまして、あ、カメレオン座か、いつだとなると優柔不断でも前日だと海外も出てるんで、はい、この人午前中生まれかな、はい、結構午前中生まれと当日で差がすごく出る人がいるんですが、こういう方ってなんだろう、ちょっと特殊な能力持ったりとか偉くなる方に非常に多いので、行動力パワーあるから海外行くなら今年来年これまでと違う場所の方がいいので、例えばアメリカに行ってただったら、うん、あえてなんだろう、フランス行ってみるとか、イタリア行ってみるとか、違う国に行ってみると非常にいいので、行くのはいいと思う。特に今年来年は行ってみるといいと思うんで、商業流通、あれがいいよ、貿易みたいな仕事を向いてる。貿易、はい、通訳も向いてますね。おー、すごい万能、万能じゃないですかビーナスさん。うん、ちゃんと頑張れるんでいいと思いますよ。向いてないのはクリエイティブはあんま向いてないので、うん、無から有を生み出すみたいな感じは向いてませんけど、それ以外は向いてますんで、ゼロから1よりかは1から、うん、0、1得意なのはインディアンズだからね。 あと他のタイプはそんな得意じゃないから。へえ、面白い。で39歳から運命変わって71歳ぐらいまで運気がいいので、はい、39歳ぐらいからかなり変わりますので、44からさらにもっと変わっていく、もうより、よりもう日本に戻ってこないかもしれませんが、32年間運気いいから日本いいよ。でも一応カメレオン座日本が一番いいんだけどね。え、先祖代々の土地が本当。ああ、そうかそうか、そういう流れか。本当はね。ちょっとこの人特殊な持ってるんで。はい。はい、今海外の。でも、ね、まあまあいろんな時代ですから行くのいいと思います。頑張ってください。はい、応援してます。以上ゲッターズイダでした。億万でした。